皆さんからいただいた手作りスライムをこんにちは、アジーンです。今回はこちらの皆さんからいただいた手作りスライムを紹介していきたいと思います。数がとてもたくさんあるので、この中から1セット今回は紹介していきたいと思います。送ってくださった視聴者様、本当にありがとうございます。お手紙を読ませていただきます。では紹介していきたいと思います。今回のスライムはいろんな遊び方ができるスライムたちですとのことです。まずね、1つ目はこちら、ゴージャスレモン。あ、美味しそう食べれないけど美味しそうで、このね、ゴージャスレモン付属あり、付属、これは香りがレモンだそうです。フェイクスノーを少しだけ入れてふわふわになるテクスチャーにしましたと書いてくださってます。でね、果肉をイメージしたポンポンは手のひらのツボを刺激してくれますと。わあ、ほんとすごい、すごいな、これレモン漬けとかみたいになってる。あ、なんだろう、ほんとだ、なんて表現したらいいの。これはフェイクスノーがね、本当に綺麗。うわー、すごいな、これちょっと全部出してみよう。うわー、かわいい。このこれどこに売ってんだろう。こんなでかいね、ポンポンとノーマルサイズのポンポンが入ってます。どうやったらこんなスライムが作れるんだいつもね感動するんですけど、ひらのつぼ、あー、ほんとだ、この大きいね、このポンポンがいい仕事してますめっちゃ、うわー、これも嬉しい、ありがとうございます。もうなんか師匠ですね。どうやって作ったんですかっていう感じで、このラメ、グリッター、なんでこんな綺麗に混ざるんだろう。めっちゃ綺麗なんですよ、ありがとうございます。はー、嬉しい。かき氷のレモンシロップとかそんな感じの香りがしてます。ゴージャスすぎた、もうね、一発目からゴージャスすぎた、もうどうしようじゃあ2つ目、フラワーポップ、こちらも付属がねあるそうです。かわいい、香りはフローラル、ラメや発泡ビーズを粘土スライムに混ぜてみました。春っぽいかわいいスライムです。キャンディーパーツでさらにかわいさアップですって書いてくれてます。女子力高すぎでしょ、すごいな、めっちゃかわいいし、もうなんか見習いたい、本当に見習いたい。わー、すごい、海外みたい、すごいすごい、めっちゃかわいい。で、匂い、うん、あー、いい匂い、なんだろう、お花の匂いもするんだけど、いちごっぽい匂いもする。もったいない、ここも全部取っちゃおう、もったいないからね。うわー、これで音やりたいな。おー、ババロアみたい。わ、このね、粘土もめっちゃもっちもちです。かわいいな、このね、入れてくれてるトッピングもすごくセンスがいいですよね、めっちゃ勉強になる。でね、キャンディーパーツっていうのは多分ここに入れてくれてあるこれだと思うんですよ。かわいい、女子力、わー、かわいい、これかな、フラワーポップって書いてある、これだ、めっちゃかわいい。うー、キャンディー、うわー、すごい、売り物級です。いや、売れるよね、もうこれね、売ってほしい、本当にね、優しい香りがするんですよ。うん、ただただ感動しているいやー、やっぱスライムっていいなってね思います。ありがとうございました。止まらないので次のスライムに行きたいと思います。もうね、永遠に触ってられるわ。アクアリウム、デデン、かわいい、この容器なんだろう、めっちゃかわいいですね。これアザラシが泳いでおります。アクアリウム、すごいな、これもね、香りがオーシャンズブリーズ、ほう、オーシャンズブリーズ、これも付属があるって書かれてるので、わー、すごい、全部ね丁寧に入れてくれてる。あー、ゴージャスレモンも予備のこのポンポン入れてくださってる、
ありがとうございます。優しい。混ぜる、混ぜます、後で。ありがとうございます。めっちゃ優しい。で、アクアリウムはこれだ。かわいい。スパンコール。オーシャンズブリーズってどんな匂いだろう。はあ、イケメンの香りがする。本当にね、なんだろう、爽やかな香りがしてる。はあ、しかもこの透明感見よ。手作りスライムなんですよ。これすごいですよね。どうやったらこんな綺麗な色が出せるのか本当に感動している。かわいい。わあ、本当にかわいい。もったいないからちょっと今回は潰すのやめます。私ね、動画で自分でこれアザラシのやつやったことあるんですけど、盛大にね、やってしまったんですよ、アザラシを。今回はね、大切に取っておきたいと思います。このスライムがね、めっちゃ伸びる。でもこの見た目がジェルっぽいから本当に透明感がね、すごい透けてる。めちゃくちゃ綺麗な色だこれ。いやー、これだからね、手作りスライムはやっぱいいですよね。続きまして、まだまだあるんですよ。続きましてこちら、あー、アクアリウム。申し訳ない、これもね、もう感動してトッピングを混ぜるのをちょっと忘れてしまっていたんですが、取っておきます。これはね、頑張った時に混ぜる何かね、動画とかで頑張った時に混ぜるように取っておくご褒美。こちらベリーローズ付属あり。これもね、わ、初めて見た。すごい可愛いね、お花のパーツがあります。で、これが香りローズ。すごいな。ラメやグリッターを入れて華やかさのあるスライムを作ってみました。量もかなり入っているのでたくさん遊んでくださいと書いてくれてあります。ありがとうございます。じゃあオープンさせていただきます。ベリーローズ。おー、あ、いい匂いする。本当にね、ほんのり香る感じで優しいバラの香りがしてます。うわー、すごい。ちょっと触ってみよう。なんだろうね、この触り心地は。粘土とかボンドなのかな。すごい弾力がある。この音がね、このパチパチってめっちゃ気持ちいい。これすごい。あー、すごいな、これ弾力がやばい。本当だ、よく見るとね、ラメやグリッターが入ってます。これね、今までで一番弾力がありますね。ちょっと動画だとね、映らないかもしれないんですけど、すごく細かいラメがキラキラ光っててね、可愛いです。ありがとうございました。これもちょっとトッピングね、もったいないから使えないすごい可愛い。こんな可愛いトッピング入れてくれました。あー、これすごいな。やばいやばい。こちらのクランチクッキーね、付属がこれなのかな。クランチクッキーホイップっていうのも一緒に入れてくれてます。これがホイップで、これがね、クッキー。しかも香りがクッキー&クリームだって。もうね、ダメだ、食べちゃうぞ、これ食べるぞあー、美味しい。うん、クッキー&クリームだ。何を入れたらこんないい香りになるんだろう、本当に。で、こっちのホイップね、これも開けます。もったいなくて混ぜれないわ、絶対混ぜれないよ。わー、すごい、なんだろうこれ。ホイップが、あ、ちょっと映んないな。この感動が伝わらないと意味がない。どうしよう、どうしたらいいんだ。これはどうしても伝えなきゃいけないこの感じ、大福のような、すごい、なんかね、つきたてのお餅になってる。うわー、どんな配合でこんな素敵なスライムになるんかな。すごいですよね。うわー、もちもち。
やばい、お店のスライムより全然すごいですよこれ、やっぱもうね、やばいしか言ってないっていうコメントをこの間いただいたんですけども、本当にねその通り、そのぐらいね、これ触ったら言葉出なくなります。本当にこんなに素敵なんですよ。せっかくだけどこれはねちょっと混ぜれないです、混ぜれないです、バチが当たるわー、これ前回もこのオレンジのスライムかな、シャーベットのスライム作ってくれた時にこのプラスチックスノーっていうものを入れてくださったんですが、めっちゃこの触り心地が良くて、これね私もいつかやってみたいなって思うんですよ。すっごいあのちょっとシャリシャリっとしたね、この触り心地もするんです。おうわーすごーい。これもすごくかわいいね、クッキーのパーツを一緒にねここに入れてくれてます。いやーかわいい、センスが良すぎる、本当にありがとうございます。ただただ感動している。このプラスチックスノーっていうのはどこに売ってるんだろう、日本にもあるのかな。私もねこういう素敵なスライムが作れるように、いやー日々頑張ろうと思います。そうなんだ、ベリーローズはね、このすごくあの触りごたえがあったこのスライムはコシのある粘土を使いましたということです。あとねクランチクッキーはこのホイップを混ぜるとまた変わったテクスチャーになると思いますと書いてくれてます。これはじゃあもうスライムパレットとかにちょっとこう分けた時にこのホイップを混ぜて使ってみようかな。うん、わあもう本当にありがとうございました。でね、前回もこの今回送ってくださった方のスライムを紹介した時にね、あの視聴者さんのなりすましっていうのかな、がコメント欄にこう現れてしまうんですが、あのご本人様がね悲しんじゃうと思うので、あのそういうね私が作りましたっていうこう嘘はちょっと お控えください。申し訳ない、それはね作ってくださった方が悲しんじゃうんで、はい、ありがとうございました。本当に本日もご視聴ありがとうございました。サブチャンネルにも動画を投稿しているので、サブチャンネルの方にも遊びに来てください。今日はね、サブチャンネルの方に新作動画が上がってます。